はい、アート系トーク番組アートスターファン、今月も始まりました。今月は、これあのちょっと立った方がいいかな、花火ですね。あの夏ですね。展示祭り終わったんですけど、これからまだ夏休み、あの皆さん事故のないように楽しんでください。よろしくお願いします。私アートスピーカーで、辻大地と言います。よろしくお願いします。で今日は、ゆるきさん、なんと神戸の出張配信ですよね、はい、出張配信ですね。ギャラリー301っていう、あの元町にあるギャラリーで、ですで最近、まあ、3年前にオープンしたばっかりの新しいギャラリーなんですけど、珍しいんですけども、昨日実は連日です、はい、杉村さん ね昨日は大阪の本町で堂島リバービエンナーレの出張配信、ね、ここまで来たかみたいなここまで来たかみたいな感じでしたね。原島子さん出られたりとか、そうすごかったですね。岡山拓さんの、ですよね、岡山じゃトリスクールのね企画した、杉村さんどうでした、昨日。あ、もうすごい有意義な、まあ、話が聞けて、はい、とためになったなと思ってまして、ね、でその堂島リバービエンナーレ、はい、で今回で第3回目ということなんですけれど、はい、まあ、原久子さんはそこで広報でしたね。そうですね、広報担当されて、で、まあ、広報してて、で、まあ、その内容であるとか、まあ、キュレーター、まあ、コレクター兼キュレーターですね。ちょっと忘れちゃう、台湾の方がいて、リーツウェイ、ちょっと、はい、申し訳ないですけど、はい、まあ、があの作品を今回はキュレーションして、はい、まあ、展覧会したという、まあ、内容の話をして、で、まあ、1回目2回目ともすごくいい展覧会だったんで、うん、まあ、僕ちょっとね、まだ、ルディツウェイにしフルタイムコレクターって言ってましたね。あ、で、まあ、今回は3回目ということで、うん、1、2とも結構それなりに力を入れて、でも なんでこの大阪の中でよくこうポツンと出てきたというかね、頑張ってやってるような感じ。楽しかったですね、まあ、その後の交流会もめっちゃ盛り上がって、裏話も聞けて、ね、あまりここで見えないもうマックス音が飛んでるんですけどまあまあそういうのもちょっと入れながらやりたいと思います、うん、美術家の杉村淳史です、はい、まあ、レギュラーゲストですね、アート系特番組の、はい、で一番奥、スペシャルゲストで、また確かしありがとうございます。今日は出ていただいて、噂ので昨日も噂出てましたから、うん、か噂出てましたよ、声優とアートのことを確かしに聞けみたいな、呼ぼうかしら言ってた、学校に読んで喋ってもらおうかしらみたいな話題まで出てました、はい、今日はあのわざわざゆるきやすひと店に来ていただいてありがとうございます。後でまたじっくり感想なんかも聞きたいと思うんですけど、その前に私か様、昨日は京都で行われた話題のあの田中幸喜のちょっと行ってきました。お、本を買われたんですね。ちょっとこうがカメラの方にこれで寄ってもらったら、あの先行発売なんでまだ書店に、そうなんや、でもあるかどうか微妙ですよね。あ、ウェブカメラで捉えるね。あのサインまで、サインまであるね、見せていいんですか。模倣されるよサインまで高くなるかも。あのベニスビエンナーレで特別賞を取られた田中浩一さんの、まあ、その発表みたいなんで、浩一さんとあとあのキュレーターの黒谷美香さん、黒谷美香さん、特別記念日、今日はそんな話も少し、まあ、あの現代アートの話も入ってくると思うんで、入れながらおしゃべりしていただけたらよろしくお願いします。で、あの会場の皆さん、あの今日は遠いところありがとうございました。ちょっとなんか拍手なんかしていただけると非常に、ありがとうございます。やらせか、やらせか満載やな。今日も200人ぐらいで、うわ、数えれるんですぐに片手両手ぐらいどんな200人、あのもうすごい気楽な番組なんで、あの食べ物、あ、まあ、ギャラリーであれやつのちょっと飲んだり食べたり喋ったりしてたりとか、全然ピンマイクなんで入らんで、もうリラックスしてあの喋ってください。質問あったらどんどんしてくださいね。振りますんで、よかったらしてください。まあみんなでやるみたいな感じでいいとやりたいなと思います。よろしくお願いします。でちょっと一つだけお願いがあって、去年、ね、あの出張なので 3G 回線でネットつないでるんで、ちょっと放送中はネットの方つながないようにしてもらえたらあのお願いします。ちょっと今何回も落ちそうになってたので、ちょっとネットの方だけ使わないようにお願いします。ではゆるきさん、はい、どうすか、コペめっちゃ緊張してたね。いやカチカチマンやったで、昨日からなんか何を喋ったらいいのかっていうので、かなりこう緊張してましたね。緊張してた、
どんな感じな今日は。こんな感じ。前半後半やね。前半はゆるきさんの作品、はい、まあここでの301ギャラリーさんの元町にある神戸のすごい洒落た場所っすよね、ここね。そうですね、ちょうどこの、まあ、大丸が近く、神戸大丸が近くにあって、うん、そのおしゃれなカフェだとか、めちゃめちゃおしゃれなカフェ多いよね。なんかゆるきさんそういうおしゃれカフェ界隈好きやね。そうですね、なんかなんとなくそういうところが合う感じなの体質的に。体質的に。実家もカフェだしね。まあまあそうですね。あ、まあ、実家カフェや、ね。はい、へえ、あ、そら、ね、おしゃれカフェ、ね。おしゃれカフェで。はい、なるほど、なるほど。いやいや、まあそこでやるっていうことで、まあなんここは2回目。いや、今年で、うん、まあ3、まあ、年1回やらさせていただいてるんですけど、そんなにじゃあ付き合い長いギャラリーで、はい、まあ、定期的に、ね、はい、まあ、僕らもこんなね、杉村さん出張で場所までこうちょっとね、今本当はギャラリースペースやのに、ね、占有させていただいて、あの、ありがとうございます、お二方、はい、はい、で、まあ、前半はゆるきさんの作品見ながら、まあ、京都一律芸大なんで今の芸大生のまあ悩みっていうか、まあ、そういう問題みたいなのも多分作品紹介していく中で出てくると思うんですよね。で後半は、まあ、1回10分ぐらい休憩して、この下にある美術のアーティストサバイバルってえらいタイトルつけちゃいました。そうですね、かなり大状態。これゆるきさんつけたの？いやいや、まあ、辻さんと話しながら、まあ、こんな内容にしていこうか。まあちょっとね、見る人の幅を広げようと。まあその辺も少しこう沢良木ノイさんの先ほどあのゆるきさんが言っていただいたような日本現代美術のね、はい、ものも入れながらあの話していけたら思うんですけど、じゃあちょっとこの辺でプレゼンの方入ってもらっていいですか？そうですね、はい、はい、よろしくお願いします。お願いします。まあそうですね、僕自身は、京都一律芸術大学、まあ、先ほど紹介ありますけれども、京都一律芸術大学の陶芸科を実は卒業していて、まあ、今回の展覧会は絵を飾っているんですけれども、もともと陶芸をやっていました。でその陶芸をやっていく中で、その、まあ、大学の、まあ、教授の環境とかもあって、その現代陶芸といわれるその作品の流れにすごく影響を受けた部分が、多々あるわけですね。それで、現代陶芸とは何かという話で、その日本の陶芸というのはですね、そもそもまあ先代、戦後、明治以降ですね、美術と工芸が、輸入翻訳され輸入され、ちょっと分けられた形で出てきた。それでその中でその前衛運動、前衛運動みたいなものが、うん、あのアメリカでありましたね。それが日本に やってきて、その前衛運動というのは工芸の世界に多分やっぱりまあ入ってくるんですね。でこうすごいさまざまな葛藤の中 で今までの伝統、古臭いものじゃなくても新しいものをどんどん見たことないものを作りたいってなって、うん、まあ、ある集団ができる創芸者といわれるその、現代新しい焼き物の在り方を目指すっていう、まあそういうグループが運動としてできた。今現代陶芸の話言ってます、はいはい、ね、大丈夫です、大丈夫です。いや、ギャラリーの紹介とか言っても行きますよ。あ、まあいいや、今この話言ってからでいいですよ、ね、まあとりあえず、はい、陶芸の話なので、まあ進めていきたいと思いますけれども、はい、じゃあね、ちょっとそこに入る前に僕介入しちゃいますね、はい、ゆるきさんのまず紹介ね、プレゼンでちょっと略歴を見ていきたいと思います。ゆるき康人、これ本名なんですよね、はい、カタカナじゃなくて、まあ、漢字なんですけど読み方がちょっと難しいのでカタカナ名義を、まあ、ネット上では使われていると、はい、ゆるき康人で検索してもらったらなんかいろいろ出てきますよね。で大阪出身で京都一律芸大の、陶磁器専攻卒業2007年で、まあ、あの個展をこちらのギャラリー301さんでやられたりグループ展でやられたりとしていると。で、あ、これはまあさっきの前半後半の説明ですね。でギャラリー301さんというのはこういう何もない状態ではこういうちょっとかっこいいおしゃれなギャラリーでして、で今回のゆるきさんの個展の、まあ、あの様子ですよね、今回のタイトルってあるんですか？いや、タイトルは特に決めてはないんですけど、うん、まあ、まあ、ドローイングワークと題してやってます。まあ、クレヨンですよね、画材がクレヨンでちょっと特殊なあの反射とか質感のあるような作品で、これが、130×130cm のスクエアですね、結構まあ大きい、やや大きめか。
っていうような感じでこちらで個展をしていると。で、まあ、このようなゆるきやすひとがなぜ、まあ、陶芸なのにこれ絵画であるとか、まあ、クレヨンという画材の方を使うようになったのかっていうのをちょっと今話を始めてたので、現代陶芸作品に影響を受けるっていうところですよね。最初の流れ全部すっ飛ばしてしまって、はい、緊張しすぎ、はい、まあ緩くいきましょう。全然今日はテンパって全然打ち合わせできてないんです実は、はい、セッティングにちょっと時間かかったからね、はい、打ち合わせするやからね、はい、じゃあここからいきましょうか。はい、いきましょう、はい、どうぞどうぞ。なぜこう現代陶芸、はい、をやっていたのに絵を描いているのか、はい、まあ元々はその大学で、陶芸をやってたんですけれど、はい、まあ卒業してから、何をしようか、まあ何をしようかっていうか、まあその違うことをやってみたいな、契機としてまあその卒業っていうまあ一旦の区切りがあったんですね。それでその学生時代をちょっとまあ反面教師にしながら、自分自身を反面教師にしながら違うことをやってみたいな、なってまあ絵を描くという方向に行きました。でたまたまその こちらのギャラリーさんのサンマリッツさんの場所を使わせていただけるという話が、来たので、じゃあぜひ自分自身のチャレンジとして作ってみよう。それでまあ、いろいろやってきた中で、まあ、3年間、まあ、集大成みたいな感じで今回の展覧会があるんですけれども、それで陶芸をやっていた時の、まあ、いろいろ前自分の中で影響を受けて今の作品があるんですけれども、その中でやっぱり学生時代の影響ってやっぱり一番自分の中で大きいわけですね。それでまあ陶芸、まあ何回も繰り返してなんかいやらしいですけど、それで、まあ、分かったっていうみたいな、はい、それ何年ぐらいですか。あ、年代ね、何年ぐらい。2000、僕が学生時代ですか。あ、はい、入学したの2005年2005年とかぐらいですね。8年ぐらい。ああ、若いな。でちょっと画像を紹介してみましょうか、ね。そうですね、はい、陶芸作影響を受けた作品ちょっと紹介してください。で、先ほどなんかちょっとちらっと言った送電車っていう流れなんですけれども、送電車ってどんな字が書くの。走る、はい、泥の社と書いて、あ、確かさんやっぱご存知で、すごいですよね、はい、すごいキャパシティが半端ない。まあその中で出てきた、はい、まあ、グループなんですけど、はい、1948年に、はい、まあ、八木和夫っていう作家さんを中心として、はい、ちょっとこっちも見てな、次の画像でいいの、これ、はい、僕これ見えてないから、はい、こちらの作品ですね、はいはい、を作ったのが八木和夫さん。このなんか輪っかになってて、こう棒みたいなのがちょこちょこ出てるような陶芸作品ですね、はい、焼き物って言ったら、まあ、いわゆる、まあ、まあ、機能を持った例えば器みたいなものだとは思うんですけれども、うんうんうん、そこからその、いや、器じゃなくて器という、まあ、工芸的な焼き物の制約を、うん、まあ、打破したいということで、うん、まあ、その器じゃないもの、口を閉じたような、うん、器の口を閉じてもう完全にこう何かしらの物体として、作ってしまおうので、まあ、そういう運動なんですけれども、戦後ですよね、はい、戦すぐって感じ、ね、もうすぐぐらいの運動ですね、うん、で、まあ、ちょっと読みますね。はい、で、工芸は用と美を兼ねるというのが、明治以来の通念、そういう伝統とか新しい、その中からそれの、伝統の否定をしながら新しい陶芸の創造という典型的な、前衛芸術運動の精神を柱として、次第に従来の焼き物の宿命といえる実用的な形を否定するに至るというのが、まあ、彼らの、まあ、理念というか、まあ、その筋なんですね。他の作品も同じですか、この八木和夫さんの2枚目とか。面白いですよね。僕全然現代陶芸って確かさんフォローしてなくて、今回ゆるきさんのこのトークで初めてこの辺の作品とか作家さんを、まあ、不勉強ながらで本当恥ずかしい話なんですけど、知って結構面白いなと思ったんですよね、この雑誌見て。僕は、はい、7、8年ほど前の胸襟美で、はい、大回顧展をやってて、その先ほど1枚目のあれは分からない、はい、これはザムザシの散歩って作品ですね。へえ、これは、ですね、はい、それから、まあ、序盤面のこの作品までちょっと取り見てますので、まあ、そんな詳しいじゃないですか、ね、まあまあでも知ってるな、ことは見たことあるな。それ行きました、ゆるきさん、その胸襟美の、うん、いや、なんか今それは行ってないんですけど、今胸襟美の本です。
かね、あのあ、まだその同じ創定者という焼き物 の、 あの、作家さんの鈴木修さんの展覧会を、まあ、大回顧展みたいな形ですかね。かなり大きな規模でやられてます。鈴木修さんはこれ、この作品、はい、そうですね。あ、これもなんか面白いよね。大きさはどれぐらい、これ。大きさはもう大体ちょっと爪っぽいって言ったら怒られるんだ。そう、爪っぽいな。40センチぐらいですね。そんなに大きくないんや、やっぱり。まあ焼かなあかんから、やっぱり無限大にはね、釜の大きさの制約とかも、まあそんな感じ。石に見えるんやね。ああ、石ね。まあこれとかも、いや本当やね、典型的な焼いてるというよりは石磨いた。まあでも石やからね、石とは言わないけど、もともと鉱物やからね。まあ、うん、まあ、全く違うものではない。なんか僕ら映ってこれやったら大仏の指みたいなことになるなんてこの対比がそんな感じですけど、皆さん陶芸店とか行かれます？行かれる方ちょっと手挙げていただいていいですか？あ、少ない。みんなこう、みんなこうワンダムみたいな、うん、ワンダムすごい、ワンダムみたいになりましたね。どういう、何だっけ、大阪、ありがとうございます、国立の、うん、何だっけ、美術館ね、東洋、あの国立国際のすぐ近くに東洋有名な、ね、うん、前もあの海外の作家の女の人、あの女の人の器綺麗、水色のあれでしょ。そうそう、 あれとかも、あ、ルシリー、ありがとうございます。ルシリーとかね、東洋、あそこすごいって言いますよね、うん、名前が出てこないけどそこは僕は何回か、うん、行ったりはしますけど、中野市の図書館の近所ですね。うん、そうです、そうです。東洋陶磁美ですか。あ、東洋陶磁美、そういうフォローで、で、これも鈴木修さんだよね。まあ、こういうのに影響を受けたと、ゆるきさん。なんか全然説明できてないですけど。いやいや、まあ入れてって。で、一人で喋るとただの勉強みたいになって、トークショーやから。トークショー。自分の言いたいことは全然言えてない。あ、入れてたらいいから、今。はい。どうぞ。すいません。そういうですね、創芸者がやろうとしたことっていうのは、うん、要するにその、工芸のすごく説明難しいんですけど、うん、これあのなかなか一言で言えなくて、うん、あの工芸というのはかなり素材とそのプロセスだったり、その技法にかなり制約を受けるものであると、うん、そういう、素材技法プロセスをむしろその、プロセスを通して表現する美術のあり方みたいなものを目指したということなんですけれども、うん、そういうのってその例えば美術と言われているものっていうのは、例えば素材を限定しなかったりするわけじゃないですか、うん、むしろその思考によってその素材であったりその過程みたいなものをどんどん柔軟に変えていくんだけれども、その彼らのやろうとしたことっていうのは、むしろ自分たちは焼き物をやっているんだ、焼き物をやっているその土の整理であったり、あるいは焼くことによって起こるその、まあ、収縮であったり、そのへたりだったり、そういうものを鑑みながら、造形していくんだ。つまり素材に寄り添った造形というものを彼らは目指したわけですね、うん、まあそういうわけでその素材というものが僕の中で一つのキーワードになってきてると思うんですね。で、今ちょっとまあ、視聴者の方は出てると思うんですけれども、ゆうきさん大変やね、ユーストの方にも画像送らなあかんし、来てくれてるお客さんにも画像を2つ画面にしてるからね、はい、まあ、今出てる重松あゆみさん、重松あゆみさん、こちらの作家さんは実はあの、大学の方の教授で、まあ、変なことは言えないですけども、まあ、今までの流そういった流れを受け継げると、まあ、勝手に断定してしまうとあれなのかもしれないですけども、こういったものなんかもかなりその焼き物っていうプロセスであったりとか、その土の整理みたいなものをうまく使うことによって、こういうちょっと入り組んだような形をまあ作っているんですね。三半規管みたいな。ああ、本当です。僕なんか手塚治虫の漫画のなんか遺伝子、人間昆虫記とか思い出しました。人間と昆虫記の女の人が溶けていくとかね、確かさんねとかってみんな知らないみたいな。学校の先生で、まあ、そのセラミックとか自然素材の、まあ、流動的な、しかもその特性をうまく形にこう生かしてるっていうような説明。その前のちょっと作家さんの黒いちょっと作品とか出してもらっていいですか、うん、これです。秋山陽さん、この方があの、うん、僕自身の担当の先生だったんですけども、これなんかちょっとまあ、僕の中ですごく分かりやすいんですけれども、うん、例えばこのひび割れですよね、これは、うん、土のひび割れを、うん、その、まあ、前面に押し出したような、作品で、こういったものってやっぱりその土の自身の素材感を、まあ、入れてるわけじゃないですか。例えばその焼き物の器なんかだったら、そのひび割れなんて言ったらもう
その B 級品質商品にならないものだったりするわけだけれども、そういう例えばクラック一つにしてもそれが何らかの自分にとって意味がある、作家にとって何か意味があると思い、それをまあ作品の中に昇華させる形で作り上げられているものだと僕は思っています。はい、なんか戦後、まあ、総デイ社が1948年ぐらいからって、まあ、戦後の前衛運動、まあ、具体とか、はい、その後の、出てこない具体、まあ いやその辺の、まあに、はい、前ハイレッドセンターとか、まあ、反芸術までいかないけど、まあ、前衛の運動やアンフォルメとかの前衛の運動にも陶芸がこうするような形で、まあ、現代陶芸っていうのがあった、ね、はい、まあ、今もあるっていうことやね。でそれをゆるきさんは大学の先生とか担当講師 で、ね、まあ、かなり影響を受けたという話ですね。そうですね、そういった流れみたいなものを自分自身の作品の中に影響を受けていると、うん、まあ、振り返ってみると思う。なるほどな、はい、ちょっとあの今画像をね、あの紹介させていただいてて、あの著作権というか、はい、いろいろもあの肖像権とかあるとは思うんですけど、あのその辺は、ご配慮あのいただけたらと思います。あの平川さんすみません、カメラの線が抜けたみたいなのできちんと差し込んでもらっていいですか。その辺すいません、あのご了承いただけたらと思います。よろしくお願いします。では次どの辺行きますか。そうですね、まあ、そういうまあ現代陶芸の流れに影響を受けたのが一つと、うん、でもう一つがそのモノ派という動きが、うん、まあ、その時ゆるきさんやってた作品ってこれ、はい、あ、そうです。あ、はい、その当時大学で、受けてた時のゆるきさんの陶のセラミックの作品が、まあ、白いこうなんか薄いセラミックこれ、はい、に、まあ、この台はちゃんとした鉄の台座、そうですね、で、まあ、薄いセラミックをこう湾曲するような形で、まあ、なんか洗濯物を干してるじゃないけどあのか、まあ、そういう感じで飾ってるのがあると。キネティックアート、あ、キネ動くんかな、動きはし、まあ、動くモービル、まあ、一応まあモービルな感じではあるんですけれども、まあ、説明させていただくと、まあ、かなり薄い焼き物なのに、まあ、紙みたいに薄い作品なんですね。それをその、まあ、並べて展示しているって感じです。何年ですかね、あの制作年数でいうと2008年ぐらいかな、9年とかそれぐらい で、これはいいの。あ、はい、で次いきますね。モノ派の方に入っていくと、はい、それであのモノ派の影響も受けました、はい、ということを言いたいんですけれども、そのなぜ自分がモノ派に受けた影響を受けたかというと、まあ、そういう素材を使ったあの作品を作ると、まあ、その似てますよね、ある意味モノ派の、作品と。すいません、ちょっと見たけど、それで、ちょうど僕が在学中に、2005年ですかね、これはあの大阪の国立国際美術館でモノ派最高という展覧会がありましたね。それを見てかなり僕は李友藩さんがこんな重い石をなんかガーンってこう床なんか割れてた、ガラスを割ったところに置いてたかな、うん、ありましたよね、はい、あれ見てほんまにすごいなと思いました。単純にあのやっぱ若かったんで、すごい影響受けやすい。ああ、感受性が。感受性。未だに感受性嫌いだけどね。ああ、影響受けやすい。ありがとうございます。私はその見に行きました。私は、うん、どうでした。いやー、もうあれはすごい。もうあい、あんだけまとめて見れた。そうそう、あんだけまとめて見れるってことないんですよね。あとにも先にも。ああ。先にはわかりませんけど。国立国際でモノハすごい、あのその担当学園された中。井さんでしたっけ、中井さん、中井さん、なんかそのモノ派にすごい詳しい方がおられて、学芸員で、その人が企画されて、で去年かな、あのグッケンハイムでしたっけ、ニューヨークでモノ派って、あ、いや、その人は直接は変わらないんじゃないですか、モマか、具体がグッケンハイムかな、どっちか、そうですね、モマが多分モノ派で、アメリカでも取り上げられて、まあ、去年ぐらいからね、去年、今年は、まあ、ちょっとその日本のこの辺の前衛、具体派、1955年から59年の具体九州派アンフォルメっていうのがあって、前衛やね、でその後、まあ、ネオダダとかハイレッドセンター、反芸術っても作らないとか、なんかもうむちゃくちゃっとこう芸術的なことに対してアンチテーゼするみたいな、読みアンパンとかで、でモノ派が1964年から79年で、まあ、あのよりこう遷延したこう、ね、うん、まあ、今からゆうきさん説明すると思うけど、まあ、モノ派概念派微教徒みたいなね、中澤秀樹さんの、日本
あ、うなざ、現代美術日本編、まあ、このあと YouTube で、これいいのがあった、あの YouTube であのまた下に中澤秀樹さんのこの辺話してるのと、うん、作品も紹介してすごいコンパクトにまとまってる、ね、うん、やつなので、ぜひ見てもらったら、うん、この辺の戦後の前衛の、まあ、日本がどういう流れをしてきたかっていうの、うん、で、まあ、そこには実は現代陶芸が入ってないので、今日ゆるきさんが補足するみたいな感じですよね、うん、いいですね、貴重なんですよねこれね、貴重なのね、復刻版がどこ行っても売ってないと、どこにも売ってない、連鎖の声がもう死んでるね、そうそう、なんかとあるルートで発売当時の方なんですけど、なるほど、じゃあモノハの、はい、行きましょうかね、はい、それでまあモノハ最高って展覧会がありました、はい、で、あの実はその学校の方にそのモノハの作家である清水進さんが、はい、あの彫刻家の教授だったんですね。それでその、まあ、ちょうど大学中に退任されるという形で、あの退任特別回顧展みたいなものを大学 の、 あのギャラリーの方とか使って大々的にその展示してたんですね。それを、まあ、モノハの作家であるあの小清水さんの作品を間近で見ることができて、やっぱこれもやっぱり、まあ、2005年のその展覧会もあったのも踏まえてやっぱり大きな影響を受けましたね。でまあ、今ちょっとあの作品の、はい、出てるかと思うんですけど、なんか大きな石でいいのかな、はい、石の前に人がこうちょっとキュンとして立ってる感じが、これは多分東京 の、 あの国立美術館かどっか の、 あの、はい、展覧会の時の様子だと思うんですけれども、はい、石を御影石かな、大理石かな、御影石だったような気がするんですけど、うん、を運び込んで、うん、それを、まあ、美術館の中で割るというような作品です、ね、あ、美術館で割ったの、へえ、 これ真ん中割れてるんだ、そうですね、そのひび割れがあって、あ、確かこの作品もその回顧展の時に展示されていたような気がします。作家さんの名前は、小清水進さんですね、あ、これで進むっていうんだ、はい、ご存知、あ、知ってますよ、だって、あ、美術館なんで大きい声言えないですか、いや、ね、まあ、おられた横浜にあったの、めちゃめちゃあれじゃないですか、杉村さん枕木がね、うん、知ってます、あ、そうですね、ビジネミにあって、へぇ、まあいいですけど、それは言うのもいいです、まあまあ、はい、はい、はい、で、まあ、まあ次の作品の写真とか紙袋、まあ、これ紙の袋なんですけど、うん、まあこの紙の中に、まあ写真の中に写ってないんですけど、あの石が入ってるんですよね、入れるんだ、大変やな、まあ、入れてから包んだのか包んでから入れたのかわからないですけど、あ、まあ、石が入っていると、面白いな、まあ、そういうなんかその素材そのものもなんか、僕意外にこの辺ちょっとねざっくりしか知らないんですよ、うん、だからあの今回のそのゆるきさんのプレゼンで、あの、まあ、写真でちらっと見たことあるけど、うん、あの、まあ、改めて面白いな思いましたね、どうぞ、すみません、はい、すみません、そうですね、まあ、さっきの石の作品なんかでも、うん、要するにこれそういうのはあの石そのものを、出してきたのではなく、その石 の、うん、その割ることによって、まあ、本来見えない内側を提示するというような、うん、まあ、そういう意識を、まあ、モノハの 方々が持っていたというような話なんですけど、うん、でモノハっていうのは何なのかって、うん、まあ、僕も全然勉強ですけど全然説明もできないと思うんですけど、うん、頑張ってしますが、うん、ちょっと喋っといてもらって、僕資料を置いてきたんで、はい、取ってきます、いいですか、はい、どうぞ、モノハっていうのは何だ、まあかなり今でも、議論がされている、グループの、まあ、名前だと思うんですけれども、なんか放り出された感じ、1960年代末から70年代中頃まで続いた日本の美術の大きな動向とされてますね、で授業みたいになってきたけど、石とか木とか紙とか、そういう鉄板とかっていうのを、うん、あの使ったものですね、うん、どう思われますそれ、いきなりかどう思って、まあでも影響を受けたよね、はい、ゆうきさん自身がね、ね、具体的に何かそういう影響を受けた作品とかあるんですか、別にそういうわけではない、小清水さんのその体感した時の展覧会を見ての衝撃は衝撃だったけど、その素材の扱い方であるとか、うん、まあ、いわゆる陶芸、まあ、陶芸でもそもそもなんで陶芸選んだ、
え、僕彫刻じゃないよね。彫刻じゃないんですよ。それで今回でもなんで平面なみたいなね。陶芸選んだのは実は高校時代にその美術系の高校通ってたんですね。それでそこにあの陶芸クラブみたいなものがあって、クラブなんですよ。陶芸クラブが高校にあるんですよ。それに入ったんですね、たまたま。それで、あ、面白いやないかよって。なかなかでもさ、高校生の時男子がさ、はい、俺陶芸やるって。いやね、あのその美術系の高校ってやっぱ女の子多いんですよ。それでなんかこう、まあ別に男子やからっていうのはなく、もう全然かん、そういう男やから女やからっていうのはなく、全然もう陶芸やってみようから、全然普通だったんですね。結構やっぱりそのまあ実際やってみると、あの土でろくろって言いますよね。あのろくろを引いたら泥の感触とか土の感触とかすごい面白いです、気持ちいいですよね。でまあ、全然高校の時とかそんな美術やるとかって意識はなかったんですけど。あ、その時はなかったよ、ね。はい。で、まあ、まあ大学行くっていう話になって、じゃ あまあその 芸大っていうのがあると。その芸大の中でもじゃあそのちょっと陶芸みたいなものやってみたいなっていうのが、まあ、まあ運の尽きだったとかいろんな気もするんですけど。僕さ、はい、もうだいぶ前からよくほら絵が好きでとかあるやんか、はい、昔からそういう流れではなくて、元々たまたま美術系の、はい、高校に入った時も別にそこまで入なんていう美術、まあそうだから高校を選ぶ時もだから要するにちょっと漫画が好きなオタク少年だったようなぐらいの話なんですよね。ちょっとイラスト描くのが好きやったみたいな。あ、ほんまにどちらかサブカルチャーというか、辻さんの家みたいにその親が現代美術家みたいな話は全然なく。辻さんの現代美術家だったっけ。はい、そうですね。あの食えない現代美術家でしたね。ああ、はいはい。まあそういう家庭環境ではなくて、はい、でしかも別にその昔から絵が好きで描いてたというのは、まあ漫画とかね、まあ、僕も描いたことはありますけど、はい、そういう興味でどちらかと入ったっていう感じ。そうですね。あ、高校の時はね。はい、それなんとなくわかるわ。わかりました。流れが。わかりました。で、まあその陶芸っていうのを、まあ今日、まあきっかけとしてはね。そうですね。で、まあやっぱりのめり込んだわけですよね。はい、で、まあその陶芸の、まあ、勉強しようということで、うん、まあ大学で、まあ、陶芸選んだ。そうなんで、まあ そ,、まあ、その流れの中で、うん、なんか自分、あ、今先ほどの質問なんですけど、うん、一番影響を受けたのは、ね、今ちょっと喋りながら考えてるんですけど、うん、やっぱりその自分自身の教担当教授だった人の作品、うん、まあ、先ほど の,、うん、あの黒いあの焼き物作品を作ってた方なんですけど、うん、はいはい、の, あの影響はやっぱり大きいですね、うん、あ、そのやっぱ考え方だったりとか、その、うん、まあ思考のプロセスみたいな。あの人はそう、はい、創伝者の作家の人ではないのか。ではない、全然関係ないんですが、うん、まあ、京都市立芸術大学というものがそもそもその創伝者を作られた八木、うん、まあ、和夫さんであったり、うん、鈴木さんさんが、うん、の教授をされていたりとかっていう、まあ、そう、もっとそういう孫弟子みたいな。孫弟子ではないか、はい、その弟子の弟子みたいな。担当教授自身もそのちょうど学生時代だった時に、その八木和夫さんがちょうど教授だったような、まあ背景もあり、まあ、その八木和夫 の, その逸話みたいなものをちらちらと、うん、お聞きしたっていうこともあります、ね。はい、まあでも流れとしてはそういう流れがある、はいはい、でも一方では本当こう、はい、いわゆる陶器、はい、まあ、伝統的な時っていうのは僕もあまりそうみたいなことになるとは思うんだけれども、でも結局こういう現代陶芸ってなると、うん、ある意味そういうマーケットなりなんなりっていうのが持ちにくいのかなと思って聞いてたりもして、聞いて思ったり。で、そうですね、だからといって、はい、いわゆるこの現代美術系の、はい、ギャラリーとかで扱ってもらえるようなジャンルじゃないですの。そうなんですよ。まさにそう言われてるように、その例えば、うん、結局はその日本の中で美術工芸っていうのが完全に分断されてしまっているんですよね。そういう瞑想って本当に瞑想というか、はい、そうでじゃないか。だから焼き物でその、まあ、アート的なものを、美術的なものを作っても結局それは焼き物じゃないかっていうふうに断定されてしまうんですよね。はね、うん、はい、しかしながらその陶芸の中ではその新たな試みとしてそういうオブジェのようなもの、うん、オブジェっていうのそういう焼き器じゃないものを作ったとしても、うん、そういう動きはあるんですよ。ある意味な根結寺の不幸みたいな。そう、どっちつかずの立場っていう。そういう立場のなんかこうかなり暴言になってしまうかもしれないですけど。何この二人のなんか意気投合ぶり。盛り上げてみる。ありがとうございます。いやいやいい感じで。はい、まあそういうのが、ね、で、うん、まあモノ派で足利さんこれ、関根信夫さんで、まああの磯大地
ね、あの有名ですよね、モノハでよく写真ではズロクが出てきて、一昨年神戸芸術工科大学で、はい、あの再制作されてましたね。見に行ったんですよ。見に行ったら、まあ、どこでも行くな。ちょっとそうかみたいに見に行ったら、はい、あ、意外とちっちゃくてびっくりした。ちっちゃいですか。なんか、これね、結構この写真騙されてる人結構多いですよ。どうでかく見えますけど、高さね、多分ね、3メートル前後。まあでも大きいよ、人のサイズよりは大きいですよね。あのこれだとなんかもう本当になんか3、4階建てのビルぐらいの勢いで、ね、見えますよね。え、直径とか直径はね、多分そこまでではあんまりないですけど、これ、しかもさ、この穴開けた土をそのままこう持ってきても、うん、この高さにはならない、ね、あー、別々で作って足りないから、足りない、うん、やっぱり圧縮されるから、そうそう、圧縮されるから高さが足りないって聞いて、だそういう意味ではこう関係性やね、モノハラっていうのは結局、ね、見た時の関係性やから、うん、実際やった時の素材感ではなくて、うん、ある意味その素材に対する疑いみたいなものが、うんうん、初めにトリックアート的な風にとらわれてたとこもあるんよ、ね、関野信夫さんの今作品も実はもともとはトリックアート的な、うん、そう、まあ見たら、うん、あの上と鉄が挟まってて下なんかスポンジがこうちゃかったけどなんかねじ曲がってるような作品であったりとか、ね、なんかそういうのがあったりして、でまあさっきの石の中に、え、紙の中に石を入れるとかさ、はい、ああいうのもちょっと感覚としては似てるのかなっていうふうに思います。な、僕もあのモノハの話学生とかしてたらやっぱその物質、言葉のイメージが強すぎて、うん、なんか物質みたいなことを、ね、うん、言う人に出会うことやっぱ多いですよね。でこの、うん、まあ有名な今日の後半結構この本頼って喋ろうとは思ってるんですけど、沢木則さんの日本現代美術っていう、まあ、もう名著ですよね、うん、このまあ戦後の、日本現代美術をまとめられたあの本っていうのは数冊しかないって言われてるんですけど、まあ、それの一冊であるって言われてで、まあ、97年に出たので、まあ、これはもう必ず、まあ、アート系の、まあ、ちょっとこういうコアなことをしたいなっていう人はもうぜひ読まれたらいい本だと思うんですね。で、まあ、みんな読んだ方がいいですね。もうここは全員読んでて、ゆるきさんも今回あのこの番組にあたってもちろん全部読んだんですよね、はいはい、で、まあ、あとの、何冊かがあって、1冊目は1979年に出た、戦後美術清水史、波留一郎さんで、1986年に出た現代美術逸脱史、柴信夫さん、あ、ごめんなさい、柴茂雄さんで、この1997年に出た日本現代美術の沢良木乃井さんと、まあ、先ほどの2008年の一番新しいのが、現代美術日本編中澤秀樹さんと、まあ、4冊なんですよね。で、まあ、この中でモノハが取り上げられてて、一番最初に、モノハが物質派として考えられているのを、耳にすることは少なくない、言うまでもなくこれは過ちであるって書いてあるんですよね、はい、で、モノ派のモノとはモノを指すのではないと。で、まあ、ゆるきさんからその物質とモノ派の関係みたいなのでプレゼンの資料をいただいたときに、まあ、まずこれは読んどいた方がいいだろうなと、まあ、もちろんね、実はモノ派って一つのイデアとかあるその団体で生まれてないので、さまざまな作家さんがいてるので、物質についてやった作家さんも実はいるんですよ、こう書いてて。で、まあ、後半になってまだいろいろ枝分かれしてるので、実はまあ本当に一言では言えないのがモノ派なんだけど、でも、まあ、あまりにもモノ派がモノ物質みたいにイコールで結ばれるのはちょっとあの違うよって書いてるんですね。でもう一つだけ引用させてください。144ページの、彼らが基盤とするのは、詰まるところ自己の世界観に他ならず、それを伝えるために選んだのがたまたまモノであるのに過ぎないんだ。彼らは日常的なものそのものを非日常的に直接的に提出することによって、逆に物にまつわる概念性を剥ぎ取り、そこに新しい世界の開示を見ようとするのだ。で、まあ、今杉村さんが言った関係性とかね、うん、あの方に入っていくという感じですね。なんか、まあ、ゆるきさんのプレゼンの中である部分の物派の影響は受けてるんだけど、関係性みたいな部分が、まあ、後半の絵画の方にその辺がちょっと開かれていくのかなっていう気もするんですけど、まあ、どの辺が接続してるのかな、ちょっとトークしてもう少し聞いてみたいなと思うんですよね。で、モノハの作品をざっとせっかく用意してくれたんで画像だけいきます、リ・ウーハンさん、これこう、うん、さっきの石と鉄板ですね、
リウーファンさん、あ、確かに言っていただいたら助かります。で、吉田勝郎さん、これ国際美術館になりましたね、はい、枕木の枕木の上に鉄板が、まあ、たわんで、自然にたわんでるに見えるっていう、全部家具とか違うね。あ、本当だ本当だ、ちょっと違うね、なんかナウシカの虫みたいな感じで全部アニメで捉えてる、どういうとこなんだ、違うこと、いや、もうわざとわざとオームってこと、そういうことをしてるんで、あの、怒らないでください。怖い人いっぱいいるんで、もうなんか最近なんかアート系トーク番組有名になってきたからディスられてきて、ちょっとつけ込んでるいいやん。須賀吉士夫さん、いい作家ですけど、僕はかなり好きです。もう窓に、木を立てかけただけの作品ですね。うん、するに確かに確かに、これ昔の狂気に出てた、あ、そうなんです、こんなんだ、今は猫山富雄じゃなくて、あ、そうですね、はいはい、懐かしい。で、成田勝彦さん、隅ですね、丸太ですか、を、まあ、焼いた、あの、これね、あの、アメリカのドキュメン、アメリカでなんかその、ちょうど69年くらいに、はい、ドキュメントでフィルムでその、モノハの人たちの作、あの、ドキュメントされてるんですけども、その時にこう、成田勝彦の制作現場っていうのが出てきてまして、本当にこう、あの、炭で焼いてるんですけども、その焼いてる炭の前で、なんか、中原陽介がすごい語りまくってる、うん、面白そうやな、絵面だけすごい面白いんですよ、さらに言うともっとあのひどい絵面があって、はい、あの先ほどの、関根信夫の、はいはい、あの磯じゃなくて、あの輸送って言ったのは、あ、まだ違うやつが、あ、やってる作品が、はい、同じやってる作品があるんですけども、はい、あの油粘土をこう、はい、こねてガッガッてやってるのを、はい、あの神社の境内でやってるっていう、アメリカ人えげつないことするちょっと怪しいな。もともとでのそのモノハっていう言葉は、その中原雄介、じゃなかったっけ、展覧会にいたのがね、モノと何物質やったっけ、物質とありました、ね、あれまだで、あのモノハと違います、うん、マテリアルの、うん、あ、そうかそうか、違う、ごめんなさい、哲学とかマテリアル、あれはだからモノ派はどっちかって関係性に行くから、セラとか読んでね、うん、絵の描いてね、なんかなんとなく誰が言い出したか分かんないっていうのがなんかそのモノ派の、そうそう、うん、そうそうそう、なんかマッチしてて、うん、面白いっちゃ面白い、確かに。だから今、ピノさんかな、イタリアのフランシソワ・ピノさんが、はい、個人美術館でモノハをすごい買ったって美術手帳で書いてて、まあ、今値段、あ、その、まあ、コレクターとして買い支えてるけど、どういう文脈で集めていって、まあ、どういうその批評というかテキストでまとめられるのかな、非常に興味深いなとは思いますよね。え、寝てる？大丈夫、はい、で、そういう、まあ、モノハの影響も受けつつ、次のステージに、まあ、やっと絵画に、たぶんこの展覧会に接続するような感じですね、ドンと、はい、絵画領域へ、クレヨンという素材を選択、クレヨンの身体性、幼児が追いかけするのにちょうどいい画材みたいなんで、まあ、あのこれ、ゆりきさんの作品なんですけど、これ3年前 ?2 年前かな、まあ、3年前ですね。3年前、3年前の作品、ここ同じギャラリーやね、床が似てるから、はい、2010年下に置いてる感じとか、はい、まあ、こういうのとか、これも同じ、いや、これはその次の年の作品ですね、2011年ぐらい、で、まあ、抽象表現主義に関心が影響が移ってくるみたいなところですよね、はい、どうぞ。あ、そうですね、リチャード・セラーね、はいはい、そのはい、いいですか、経緯を教えてください。最初の、戻ってもらっていいですか、はい、で、そうです、これですね、こちらのギャラリーの方に最初初めて展示することになったんですけれども、その時に、まあ、絵画をするとなったらってどういったものが自分にとって関心があるのかなと思った時に、なんかこう、まあ、入りで言うとやっぱりキャラクターのようなものを描いたり、まあ、村上隆さんのようなすごくポップなものであったりとか、まあ、キッチンのものをまあ提示するというよりは、なんか自分はもうちょっとなんかこう、なんだろう、抽象的なものになりたいなという気持ちは強かったですね、初めの頃から。それでまあいろいろ見ていく中で、マーク・ロスコであったりとか、アントニー・ニューマンみたいなものを
作品を、まあ、知ったというか、まあ、ほとんど僕はあの勉強ながらの学生時代にそのなかなか美術の勉強をしてなくて、その学校出た後に美大なのに陶芸領域だったんで、なかなかやっぱりそのあ、でも俺も経済学部全く経済の勉強してないよ、ごめん絵画と工芸ってかなり隔たりがありましたね、やっぱ学生の中の意識で、まあ少なくとも僕の中ではありました、はい、それでまあ出た時にまあそういう作家がいるんだ、それでアメリカ抽象表現主義っていうのを言うんだっていうのが知って、それでまあこういう作品になったんですけれども、だからその、まあ、あの抽象表現主義ですよね、はどういったものかっていうことをこんな感じ、ロスコ、はい、ちょっとさっき画像いっちゃおう、ロスコ、バーネット・ニューマン、この辺は僕もちょっとね詳しいんで、バーネット・ニューマン、ガムだけ、千葉のね、サクラとバーネット・ニューマン、で、マックラケン、マックラケン、すごい名前やな、ジョン・マックラケン、はい、みたいだけ、アデミニマル、なんかハオ・プランクスで、これ抽象表現主義じゃないけど、まあ、まあ、最初の、作品、先ほど見ていただいた作品なんかは、その、うん、もう完全にまあこの感じですよね、セラとか、ロスコ の、 あのちょっとこうぼんやりとした、あの絵画の感じ、うん、プラスその、ニューマン の、 あの 一筋線のジップのあの感じ、あのちょっと神々しいような感じプラス、マクラケンのちょっと立てかけちゃった合わせてる合わせ技一本みたいなところになってるかどうかわざにもわざありぐらいになってないかもしれないですけど、まあまあでもそんなもんやね、まあ、そういうことですよ、だからまあ、まあ掛け合わせで何かを作ってみたって、それは意識的だったんですか、ね、いや全然、実はできた時にそういった作家がいるっていうのもほとんどやっぱり作った後に知ったっていうのが大きいですよね、まあ、こういう作家がいるんだっていうのはなんか本当に大量の見た中で、別にそれを意識したわけじゃなく、じゃあ近代のプロセスを自然になぞってたっていうこと、もう一個前の作品、面白いね、うん、でもなかなか勇気いりますよね、立てかけるってなかなか、なんかそこのやっぱり急にここには来ないやるにあたって、普通のだからいわゆる壁掛けの絵画ってやりたくなかったんですよ、というのはやっぱりその自分はやっぱり素材を意識して作っているんだ、素材を作るからにはあのやっぱりその壁面からせり出してこいっていう気持ちは強かったですね、だからどうしてもその意識の表れが、まあ、ある種立てかけるっていう要素にはなったんですけども、それがまさかそういった作家がまあ、すでにいたなんてことは知りもついも知らず、あ、まあ、それは置いといて、はい、そのこれをやった時のゆるきさんの気持ちとか考えっていうのがまあ大事だと思うんで、で、まあ、立てかけるってことはさ、まあ、すごい物質感が出てくる、そうですね、まさにそうですね、その正面性ではなくて、はい、本当そのキャンバスという物質っていうのが前面に押し出してくるから、うん、でもあえてキャンバス、これキャンバスなのかな、パネルですね、まあでもまあキャンバスみたいな、はいはいはい、でもこの平面、ね、でも平面は やろうとしたんだ、それは印象派じゃない、抽象表現主義のはうっすらあったからっていうことではなくて、うーん、これ高さだよね、まあ、2m30 ぐらい40ぐらい、うん、40ぐらい、うん、何でしょう質問、ああその立てかけるなり、はい、でしかも、まあ、物質にするんだけれども平面的ではあるやんか、まあ、物質的ではあるけれども、はい、そこのある意味そのミッシングリングじゃないよ、ミッシングリングではない、うん、間が見えてこない、うん、その陶芸から急にこれに来るっていうのが、はいはいはい、なんでかなっていうだけ、あそうです、ね、でしかも絵にするっていうんだったら、うんうん、陶芸っぽい平面っていうのはありうるやんか、そのモチーフに陶芸のモチーフを平面にしましたっていうのは分かるけど、急にその実はですね、うん、その僕がそのバサッとこうこすごいひねってるやん、何回かひねりというかもうガラガラポーンで全然違うことをやってしまってるっていうのは、一つにはその陶芸のなんかこうしがらみみたいなものが抜け出したいっていう気持ちがすごく強かったんですね、それも学生時代 もうずっと高校の頃からやって、さっきも言いましたけれども、本当に 10年ぐらいあの陶芸という焼き物というのをあの、まあ、接してきて、そのやっぱり業界の中のちょっとやっぱりその素材、と、まあ、だから工芸と美術とは隔てられてしまっている、その感じっていうのはどこへ行ってもその壁があるんですよ、ベルリンの壁みたいなのどこへ行っても壁があって、全然あちら側行けない、西側行けないんですよ、そんな例えや
いやまあまあでもあれやね、まあ、その中でだからその違うことをやりたいっていう気持ちが強く、だからそのまさに卒業した後絵を描くという行為に走りますが、その中でもやっぱり、まあ、クレヨンで描いているんですね。これも実はそのクレヨンというのはやっぱりその身体にとても近いものだと僕は思っているんですけれども、まあ、それってやっぱりその焼き物、まあ、土の例えば感触にある種近いものを自分自身が無意識で求めてた部分っていうのはあると思うんですよ、うん、中でもやっぱり、うん、違うものでも違うものやりたい、絵を描きたいってなった時にそれが前に正座してくる、立てかけるって方向にグイッと出てきたんだとは思うんです。だからそのゆりぎさんのそなんていうのある意味その切断と接続というかさ、はい、過去とのね、はい、そのアンビバレントな感覚っていうのが、うん、あまあ猟奇的な感覚っていうのがあるのかなとは僕もそれは思って、まあ、思ってでもあれじゃないですか、そのアーティストサバイバルっていうことで言うと、要するにサバイバル考えた時に絵画の方がまあ家でやりやすいとか、まあ、継続性ですよね、生き残るとか、うん、サスティナビリティ継続性みたいに今言われてるけど、やっぱ大学卒業したら窯持って結構都会に住んでるから、そんなん窯持って石焼いて、しかも絵画やったらやりやすいしとかね、まあ、ちょうどあの、現代アートブームが日本でバーッと来てた時、村上さんとかね、あのちょうどこの絵画描いてる時にはそれで絵画にすごい注目が集まってるから、なんかそういう部分のその、まあ、下世話あの判断みたいなのはどうですか。いや、そう言ってしまうと本当に下世話の話になってきて、なんかそれだとすごいなんか自分自身がいやらしい感じになってくるそこまでは絶対痛くないんですけど、そうではなくですね、自分自身のチャレンジとしてあの新たなステージというふうに僕は考えています。でもさ、下世話の話すればさ、本当に陶芸やっと、まあ、ちょっと陶芸のマキさんかどうか僕はあんまりよくわからないあれですけど、でも正当な陶芸をやってる方が儲かってんのちゃう。そうですね、あのだからあのいるよね、まあ、たまに人、まあ、弟子について人が言えばやっぱり陶芸っていうのはある種だから焼き物器を作れば売れるからいいよねっていう言われる方もあるんですよね。だからオブジェみたいなのを作っても、だから片側で焼き物器みたいなのを作り、それによって生計を立てらってらっしゃるっていう方ももちろんいます。しかしその作品を制作していくという流れの中で、そのやっぱりまあ、自分自身のチャレンジの中で違うものを素材に、行為としてチャレンジしたいという気持ちの方がやっぱり強かったということですね、うん、最終的に。あともう一個ね、はい、まあ、まあ、でも終わる、うん、でその状況の中で出たいあの例えば平面に向かうって言った時にマイクロポップとかさ、うん、まあ、村上隆的な絵の描き方っていうのはあったわけやんか。でも、うん、そういう方向には向かわずに、うん、いかなかったんです。なぜなのかなと。それはある種の抵抗ですよね、自分の中で。そのモダンがああいう形で あれこそがモダンであるというようなある種の風潮のような感じで、その例えば展覧会であったりとか構成されていたわけじゃないですか、あの時代。例えば、まあ、4,5 年前の話ですけれども、うん、マイクロポップね、はい、うん、それでその中の時代にもちょっと抗いたいなっていうのがあったんですよ。その流れの中に乗れば確かに見る人から見れば、あ、これいいねっていう、あ、いいねボタンぐらい押してくれるかもしれないですけど、それで自分が果たして満足できるかって言ったらそうではないと思うんですよね。だからだいぶ回帰してましたね。むしろ抽象表現主義っていうのは、うん、ただでもやっぱり、うん、なんていうか、いろんなものをすごく拒絶していく中でどんどん退化していったみたいな話はあるかもしれないです。ちょっと入りますね。だいたいあともう5分10分ぐらいで前半戦終わる感じの時間になってきたので、まあ、そういう感じで、まあ、絵画に、まあ、言った転向ですよね。陶芸から絵画に転向した、まあ、ゆるきさんが、まあ、今のこういう作品につながっていくと。で、まあ、ちょっとこの辺ざっとだけ言っちゃおうかな。まあ、その、抽象表現主義の後、本当にあれなんですよね、あの絵画のモダン絵画の歴史を追うようにゆるきさんの絵が展開していくと、まあ、ね、ミニマリズムとか、いや別に意識したわけじゃないんですけど、フランクステラとか、はい、でまあ、これゆるきさんの作品で、これはまあ僕の作品ですけども、先ほどだからフランクステラさんの作品なんかもすごく、うん、いや後から知って、あ、こういう作家がいたのかみたいな、今でこのドナルド・ジャットとかね、はい、だからあと、まあ、このドナルド・ジャット、あ、ジャットの、うん、でまあ、ジョセス・アルバース、いいですね、これ綺麗ですね、最高最高。まあ、ジョセフ・アルバースさんなんかはオップアートですよね。まあ、オップアートじゃない。
いや、3人でそこはない。いや、オープンアートの中で、やっぱり取り上げられる作家だと思う。いや、取り上げることは可能やけど、色面の中で、色面によって立体視できるというような、やっぱそういうことですよね。立体視だと同時対比、色がその並列した時に本来の色とは違う見え方をする。だからこの色を本当に一色だけで絵画のキャンバスの上で作ろうと絶対出ない色で、横との色との幅とか関係性でこの目の2つの目で見てるから、あの差し、まあ、錯覚が生まれるから、この独特の色彩が出るから。ちなみにオープンアートについては、あの作詞、単なる作詞ではないというふうに僕は認識しているんですけど、まあまあそれはそう、もちろんそう。だから科学的にその視覚の例えばに認識、例えば色と色の認識によって違う色が見えてくるというような部分も含めてオープンアートだと、やけどオプティカルなアートだと。それはあくまで一部で、もちろん絵画のモダニズムの平面性から来た上での平面に対するそのフラット性ということを同時対比とか、まあ、目の錯覚を使って平面に対するそのまあ錯覚で揺らぎをかけていくっていうかね、新しい方向にチャレンジしていく。で、まあ、それがゆるきさんのこういう、まあ、クレヨンを使った見る角度によってはかなりその見え方が変わる。あの右から見たり左から見たり上から見るだけでも色の表情が変わっても微妙なその、まあ、目の錯覚を使ったハッチングやね、クレヨンのこのハッチングの角度によって同じ色やね、これ一色だけやね。そう、まあ、前回も説明したけど、それはすごい大きいよね。クレヨンの一色だけで、こんだけ見え方を変わるという風なあの作品、これ去年の作品、ゆるきさんの作品で、これが、ビクトル・バザルリバザル、ね、の錯覚、ハンガリーの錯覚です。まあ、オープアートこれはまあまあ代表的な目の錯覚のオープアートのまあ要素が一応強く出てる感じですね。同じバルザリー、バザルリー、あーライリー、ブリストライリー、これずっと言ってたらこれめちゃでかい画面やから、やいぶ視力悪くなりますよ、ね、かなり手書きで線を描いてるんですよね。気持ち悪い、気持ち悪い。いやでもこれ身体で体感するとちょっとね中毒性あるんですよね。そう、作品自体もかなり大きいなもんですね。何回も行っちゃうんですよね。気持ち悪い言いながら、ドラッグカルチャーと関係性は似てる、うん、また行こうまた行こうってなっちゃう。でこれは去年のゆるきさんの展示風景ですね。でまあここまでざっと見てちょっと総括みたいな感じで、あの僕私がさんにちょっと聞いてみたいんですけど、あの今のゆるきさんのあの陶芸から平面に変わった時に、その杉村さんとの喋りのところにすごいこう強いなんかこうパッションというか、こうまあ言葉の圧力みたいなのを感じたんですよね。でちょっとその陶芸から絵画に転向し、その絵画を追いかけていくとか、そのモダニズムを追いかけるようにして、もしかして時代にはあの完全に遅れてる、あの歴史的に言えば。でもそこをあえてその遅れた状態で、まあ、逆光みたいな、うん、まあ、その昔のこの表現主義みたいなのがとどまって、しかもこの一本のクレヨンで執拗に描いていくってすごい時間かかると思うんですよね。かなりこう執着心というか執拗な反復みたいなのがいると思うんですけど、なんかその辺に一つ精神分析的な何か僕はだからなんかそこに、なんでそこにすごいその圧力がかかるかなっていうのがちょっと思っちゃったのが一つ、まあ、これ僕、まあ、答えなくて全然僕の感想なんですけどね。でもう一つはその、まあ、この今日の、ね、テキスト全然触れてなかったじゃないですか。ゆるきさんが作ったあのテキストがあって、その反復するところの行為に、まあ、何かその崇高なものというか超越的なものみたいなステートメントにね、なんか書いてるみたいなところと、まあ物へのこう物質へのこだわりみたいなと、それをまあ陶芸から転向したことをうまくその接続させる、切断って言われたけど、両方両義性を持ってもう一回そのうまくこう着地させるのには、あのこの、まあ、これでも十分素敵な作品だし、その素晴らしいと思うんだけど、この展示の仕方とか空間に対する関係性みたいなのを詰めていく時に、まあ、何かもうちょっと僕たちが言えるんじゃないかなと思ったんですね。ではちょっと私かさん、すいません無茶振りで、はい、なんとか、はい、相変わらずの無茶振りでどうもぜひディスリーをお願いします。素直になんか見た時の印象ってどうなんですか。パッと見た時にまず思ったのが、うん、あのポストモノハナなんだなっていう、あポストモノハナ、表現主義じゃなくてポストモノハナ、日本のポストモノハナっていう、どこら辺を言ったの、
あ、まあ、中野和美とか。ああ、なるほど。あのえ、みんな知ってるみたいな。ちょっと分かんない。え、知らんの？みたいな。はい、ありましたね。過疎でね、結構やっててね。例えばこんな作品とかですね、うん。これ初期ですよね。だいぶ後になると結構ね、ごたごたしてくるような絵になってくる、ね。ありがとうございます。松浦久とか岡崎健次郎とか。ああ、でもあの、まあ、そこまでじゃない。パスタとか、モナハって言われますけど、でもあの、岡崎健次郎とかも、確かにポストモナハっちゃポストモナハかもしれないけれども、あんまりその、あれはまたすごい考えてる感はですね、なんか抽象表現主義をそのまま日本に導入しようとしてるって感じは、すごいじゃないですか、あの岡崎健次郎も。いや、ゆるきさんも戻してもらって、はい。そのゆるきさんもその、これ、今映したのはゆるきさんの作品です。はい。中村和美感というのはもあるね、やっぱりそのあれなんですよね、あのやっぱその抽象表現主義みたいなのってあれは要するにその画面を一個の画面として、うん、つまりそのスリカスまで全てが全てを全てのものを受容するっていうのが、うん、そのアメリカの抽象表現主義ですごい強いわけなんですよね。ニューマンなんか、うん、そうですね、あのニューマン、うん、あの写真であのエンライン自分の作品を見るときにエンライン近寄ってこう 出るんですね。だから多分俺の作品はこうやって見ろっていうふうに、うん、ああらしいですね、包まれるように、ね、言ってるのはそういう写真があったりとかするんですけれども、うん、じゃあその抽象表現主義のそういう一挙性に対してあのポストモノ派とかになってきますと、うん、やっぱりそのモノのそのまあ、関係性みたいなのをさらにこう複数化していくっていうのがあるんですよね。こういろんな、いろんなその要素、画面の中の要素、画面外との要素、その自分と画面外との関係とか、そのようなさまざまな関係性みたいなのをこう同時にあの、まあ、並行して演算処理していきながら画面に向かっていくっていうのがあの確かに、うん、中村和美とか堀光彩とかの作品にはすごい見出されるところがありまして、で、多分ゆるきさんのこの辺の、なんかこの辺の、今日今回ね、今画像で写した作品とかに関して言いますと、やっぱりそのそういう感覚っていうのは相当あのまあかなりこうクールにね、ソフィストケートされた形ではあるけれども、やっぱりそれを引き継いでるっていう感じはそれぞれだから、抽象表現主義っていうよりはそのむしろ日本の70年代後半から80年代前半のポストモノ派と言われている動向にすごいあの近づいてきてるね。すごい。じゃああれですよね、モノ派から抽象表現主義に行ったっていう今日はプレゼンしてたけど、実は逆じゃなくて日本のモノ派からポストモノ派に移ってるんや。だからちゃんと戦後史の前衛、反現実、モノ派、ポストモノ派まで来てんねん。次は、あの、ヘタウマとか、関西ニューウェーブとか、その辺行きましょう。今日、今日じゃなくて。そんな話聞いてどうですか？いや、すごくあの意外だったっていうか、自分の中では自分の作家がどこに位置するのかっていうのはよく分かってなかったんですけど、中村和美さん、あのちょっと全体の作品は分からないんですけど、あのそういう位置づけがあるのかっていうのはちょっと発見ですね。まあ、絵画ですよ、有名ですね。もう好きな人はみんな本当あの見に行くっていうかね、抑えてる作家さん。やられてるですね。あの東京の南天市が、ね、そう。あたしかさん行けないって悔しいって言って仕事がーってすごい残念がってましたよ。南天市結構扱ってるんだよね。南天市はね、毎年3年ごとにやってます。岡崎さんもそうですよね。あたしか見つけとかねって。じゃあ来年ね、あの国立新美術館で回顧展やるそうなんで。ああそうなんや、じゃあいいかもね。そうですね、ぜひチェックしたい。じゃあ杉村さん最後、うん、はい、最後、あずささんありがとうございます。すごいいいコメントやったと思う。もうなんかいいんちゃうみたいな。もういいかもしれないよ。まあまあ、なんで喋ったらあかんの。まあまあ、まあ、まあ、俺がさっきのが良かったな。はい、言いにくいな、あずささんのコーナー。もうどうすんのみたいな。まあ、まあいいや言うけど、はい、まあ、聞かんでもいいけど。ちょっと質問ももらおうと思ってるんですよ。杉村さん言って。
質問があって、最後ゆるきさん、僕が最初に見たというか、はい、まあ、なんとなく思ってたことと、で、まあ、今回この文章展覧会にあたって書いていることと、はい、まあ、見て、で、まあ、モノハとも関係するのかと思う、繰り返して行為っていうのが、まあ、なんか重要なんかなって思ってて、で、まあ、これ聞く前にもやっぱり結構繰り返してるっていうところもあるし、やっぱり動作であるとか身体性であるとかっていうことが、ゆるきさんの制作態度としてすごく重要なんじゃないかなってなんとなく思ってたよね。で、まあ、モノハの作家の中でも結構その行為、まあ、プロセスっていうことを重要してプラクティス、ここで書いてあるね、あの、うんうん、ポイエーシスが、うんうん、制作で、うんうん、プラクティスが実践でみたいな、うん、なんかそういうところの重要性というか、うん、作品制作の上での意味みたいなのがあるのかなって思ってて、で、まあ、それはたまたま僕が読んでた本の中になんかそういうようなこと書いてあったから、でもう一個その装飾性っていうこともちょっとなんとなく思ってて、まあ、これはあれなんだけれども、まあ、その19世紀ぐらいに、まあ、後半ぐらいにそういう哲学者リュイオーっていう人がいて、その労働と、まあ、いわば身体性というかそのリズムとの関係性みたいなことを言ってて、で、まあ、すごくその生理学的に、まあ、運動っていうのはまあすごく視覚化されたような時代であって、ですごくその労働と、まあ、簡単に言ったら労働家であるとかさ、でそのリズムを生み出すんだ、でそのリズム、まあ、動作であるとかそれを感じさせるような作品っていうのは、まあ、ある意味共感を呼び起こすっていうようなことを言ってて、すごくこのリズム感っていうのかな、身体的なリズム感というかっていうところがある意味こう要素として、なんかあるのかなって僕はちょっと思っただけなんですけどね、うんうんうん、まあ、あの答えに、まあ、質問者に向けてまたちょっと考えてみたいな。何か ありがとうございました。長い間ちょっとなんか大変辛いというか、なかなか話人の話を一方的に聞くってしんどいと思うんですけど、申し訳ないです、こんな拙い話で、あの何か質問というか何かありましたら手を挙げていただいたら、あ、どうぞお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ゆるきさんの作品でこれ一つのプレイヨンで書かれたっていう話だったんですが、はい、具体的にそのフリーとかボールを変えられたって話だったんですが、ここだけなんですか、なんか力とかそういう変え方とかそういうのもなんか微妙な調整とかもっと詳しい話があったら教えていただきたいなと思います。ありがとうございます、はい、ありがとうございます。いいですか。はい、どうぞ。はい、まあ、これはネットの方には見える、あ、ネットのはこれ見えてるから、はい、今回の作品っていうのは前回の作品ぐらいからこんな感じになってるんですけど、まあ、今おっしゃられたように塗っている方向をストロークの方向を変えることによって、まあ、何色かに見えるんですね。それは単純にその粒子の向いてる方向が違うから、例えばベルベット の布なんか、まあ、特にそうですよね、こうザラッとこう毛の方向によってこう色っていうか光の反射が変わることによって、まあ、何色かに見えるっていう話ですね。まあ、その筆圧に関しては、ほぼ均等です。はい、変えてるってことはないです。ストロークの密度とかも変えられてるんですか。ストロークの密度も均質に、かなりもう全てを均質にさせることによってその平面としてのフラット性を高めていきたいなって。まあ、その右から見るのと左から見るのと全然違うんです、その見え方が。ありがとうございます。なんかもう1点ぐらいもしございましたら大丈夫ですか。なんか杉村さん、じゃあゆるき、あ、やさ、どうぞ。あ、じゃあ二見さん、じゃあ二見さん勝手に選んでお願いします。はい、宇多美さん、チャチャチャス、無茶ぶり、宇多美さん個々の題名とかってあるんですか。タイトルね、あ、いいところですね。いいところ、タイトルは僕も突っ込みたかった。それつけてないんですよね
なぜ？いや、全然か全く考えてなかった。でもアントもつけてないんですか？え、アンタイトル。まあ無題、まあ無題ですね。でこれ本当に僕タイトルね、DM にもドローイングワークスって書いてるけど、これドローイング、うん、じゃないよね。じゃない。って僕は思っちゃうけど、どういう意味で線画でやるね、ドローイングで言ったら、うん、まあね。ペインティングやん。ペインティングなんだ、この作業は。いや僕のもともと意図があるんやん。一番最初からのあのドローイングワークスになってるんですけど、まあ、3回目で3回目のドローイングワークスになってるんですけど、最初はだからそのほとんどすごいストロークを生かしたようなあの作品も作ってたんですね。なのであのその頃からの流れでいってるんで、実はその最初の頃っていうのはやっぱりさっきもちょっと言ったんですけど、あのクレヨンっていうその身体性を感じるような素材を使うことによって、何かその素材と身体の関わりの中で作品が立ち上がってくるっていうような作品を作りたいとなった時にの、感じが、まあ、ストロークだったんです僕の中では。一つある種ストロークで、例えばだからその、まあ、あのこちらのギャラリーの方に見えてないんですけど、まあ、バーネット・ニューマンのような一本の線を出していくっていうのが、それもストロークで出しているんですが、バーネット・ニューマン実はね、あれストロークじゃなくて塗り残してるの分かってるんですけど、突っ込まんといて、はい、まあ、真っ直ぐの 線をその多層の線によって表現していくっていうような、まあ、作品を感じたいことやな、ね、その中でそのドローイングっていうのがその動詞として僕の中ではアイアムドローイングってことですね。私はドローイングしているっていう、その行為の身体性でしょ、身体性を、うん、まあ、その手の中のタイトル、だからその出てきたものではなくて、そのタイトルつけた、そのドローイングっていうタイトルにつけたのは、出てきたものではなくて、その行為をどちらかというとタイトルにしたっていうことの方が近い、はい、そうですね、って言った方がいいっていうことですね。ナイスフォロー。二見さんありがとうございます。すごいいい質問だったと思います。最後のまとめの、あのゆるきさんの言葉にも変えれるかなって感じなんですけど、じゃあ最後一言簡単に何か、まあ、来ていただいた方、あと視聴者の皆様にメッセージをしていただいて前半戦終わりたいと思います。本当今日はお疲れ様でありがとうございます。本当になんか僕もなんか今日喋るにあたっていろいろ調べたりとか、どういうふうに喋ったらいいんやろって、ほんまなんかこんなに喋ることって僕は実はなくて、本当に喋るの下手くそだと自分が思ってて、もう人と喋るのが苦手あのもう自称コミュ障ですから私は、はい、あの断言します。それでだからこんなに喋ってるって思って、ほんまに僕の人生の中でもすごい珍しいことなので、全然喋れてないです。そう、裏でええやん、喋ってるけどな。全然言えてない、ね、うるさいよ、あの裏では音楽だけで攻めてるみたいな感じなんですけど、だから本当に言いたいことが言えてない中で、まあ、さあの私かさんにしろ、あの杉村さん、三井さんのすごいフォローがあって、今日 あのアーティストトークが成立してると思うんで、本当に心から感謝しています。まあ、あとギャラリー301、はい、そうですね、ギャラリー301のフォローの方もにも本当にありがとうございます。あのこのこういう場所を提供していただき、まあ、こういう場所をこういうことをチャンスを当てていただいてありがとうございます。でもギャラリーの皆さん、本当に今日はお疲れ様でした。ありがとうございます。ありがとうございます。Thank you.